縦の太字字幕見えるんでやめてもらっていいですか。何でもかんでも太字にしちゃう。でこれが戦前の機銃奏者だっけ。そうですね。ちゃんと残ってんのこれ。そう、生々しく残ってるんですよね。あ、チャリご注意ください。ああ、いい。こっちはなんか普通。右に向くとね、またすごいんですよ。うわー、これ見てくださいよ。すごい。マジですごい。これ半兵衛じゃないよねこれ。居酒屋の連想させてくれますよ。あとラーメン博物館じゃないですよねこれ。これさ、ラーメン行ったことなかった。ラーメン博物館こんな昭和の街並みがちゃんとしてる。これガチでラーメンすごっ。僕がいてすごいこれ。だってこれとかこれどこだっけ、ここら辺とかあれでしょ、券売機かなんか窓口があった跡があるんだよね確か。そう昔あったんですよ、ね。でここが入り口になってて、であっちの方まで行くとこのアーケードがずーっと続いてって感じ。このアーチ状になってるのとかも現代昨今ではなんかなくないですか。ないあ、出たこれスーツくんのトイレ丸見えですよっつって動画に本当に丸見えで、これねあんま映しちゃいけない一般家屋なんだよ本当に。そうっすよ。駅下物件っていいよね単純に。いやまあいろいろありますけど、俺高架下物件だったら俺めちゃくちゃ住みたいけどまあ俺も住んでますよ。住んでないんだけど全然ありです。ほら電話番号とかがほらこの時代錯誤感すごいよねこの。すごいっすよ。なんかどこだっけ確か。このバリアフリーもそうエレベーターないんだって。すごい。それさっき見えた橋がこれか。すごっ。この看板エモくないっすかね。もうこれ絶対さまだホームでタバコ吸えた時代だよこれ。間違いないっすよ。スマホ落とさないんですか。でそっち側行っちゃうんですか。ちょっとこっちも見てみたいけど、見るね。わすごいこれ。なかなかこんな光景って見れない。ないね。はあすごい。なんか来たししかもめっちゃ来ちゃったけどね。これ多分あれですね、浜川崎。マジか。じゃあやばい。すごいの。マジで。車両令和なんだけどさ、カーブが昭和なのよ。そう。すごっ。えぐ。まもなく1番線各駅停車川崎行きが参ります。まもなくですから黄色い線までお下がりください。The local train will arrive shortly on track 1. Please stand behind the yellow line. 今日？過去に？もう一回見るといるんですねまだ。びっくりした。取れるかな。いや。次